はい、今回ねベゼル、ハイブリッドがメインということだったんですけども、ガソリンモデルもね一台ありましたので、乗ってみてます。今乗ってるのはねベゼルの G というグレードです。まあホンダね電動化、進めていくよという宣言、まあ、してますよね。まあその通りで、ハイブリッドが今回もう完全にメインで、この G というグレードしか実はねガソリンエンジンモデルないんですよね。まあ見ての通りタイヤホイールは小さいし、ステアリング樹脂だしというね、まあ、ちょっと寂しい感じではあるんですけども、まあ、エンジンはね 1.5 リッターのポート噴射のエンジンですね。でこれに CVT の組み合わせになります。で一応、今乗ってるのは FF ですけども、4駆の準備用意もあるということですね。まあ、スペックを見るとね、まあ、出力とかは正直ねそんなにこう、パッとしたものではないんですけども、ただねこの車車重が軽いんですよね。ハイブリッドと比べるとねちょうど100キロ軽くなってます。それがねあの転がり出した瞬間からはっきりと体感できる、これはねまあこれはこれでまたねほうと思いました。本当にね車が、なんだろうな、抵抗感なくスーッと動き始める感じは、そのパワートルクのまあ物足りなさみたいなことをね、あんまりこう少なくとも高速道路とかちょっと乗れてないんですけど、こういう領域ではね全くそういうことを意識させませんね。むしろこれ結構良くないというぐらいの、気軽な感じというか、ちょっとね他のモデルが、まあ、例えば本当にハイブリッド4駆が大人っぽい車になったなというのに対して、これはねスニーカー感覚というか、そういうね軽やかさがあるなというふうに思います。ただねまあそうは言いつつも、こうね元々のボディがしっかりしてるとかね、ボディ剛性上げてサスペンションをよく動かす、まあ、フリクションを、ね、減らしたという話と、特にリアに関してはあのストローク、有効ストロークを伸ばしていると、まあねそういうのもありますし、ボディ剛性上げてる、特に極部剛性ですね、サスペンションの取り付け部分だったりとかステアリングのねこうマウントとかそういうところを上げてきてるってことで、走りの質がねそう高まってるんですよね全体的にね。だからそのスニーカー感覚というかそういう軽快さがあるんですけど、一方でね、まあ、言葉選ばず言うと、前のベゼルみたいな、ちょっとね、軽快だけど、ちょっと軽薄に近いような感じではなくて、すごくね、落ち着きのある乗り味、乗り心地が実現できてるというふうに思いますね。だから、嫌じゃないですよというか、はい、そういう感じします。車重軽いけど、で、タイヤサイズもね、まあ、ちっちゃいじゃないですか。その辺のバランスも良くて、なんかね足さばきとかはもうなんかね、うん、素直な感じっていうんですかね、それが感じられますよ。これはこれでね、なんかちゃんと幸せになれる車じゃないかっていうことで、あ、よかったと思いました。なんかねちょっと正直ね、我慢するようなグレードになってたら寂しいなと思ったんですけど、まあそういうものではなくて、はい、なんかねいいですね、これはこれでね。まあとはいえ正直個人的な好みから言うと、まあ、やっぱりなんか、いろいろいいもの乗りすぎちゃってるというところもあるのかもしれませんけど、これだとねもうちょっとやっぱりしっとり感しっかり感が欲しいなという思いはなくはないです。特にステアリングフィールなんかはちょっと物足りないかもしれないですね。これエコタイヤの、まあ、性質もあると思うんですけども、なんかねそういうところも考え合わせると、個人的にはやっぱりハイブリッドモデルを選びたいなという思いはあるんですけども、でもねこれを選んだからといって決してなんか寂しい感じはないよというところでしょうかね。まあ、価格を考えても、もしかしたら遊び倒すにはこれっていうのも確かにあるのかもしれないですし、まあいろいろ電動化言われてますけど、これはこれで非常によくまとまってますので、まあ大人はねハイブリッドで落ち着いた感じがいいかなと思いつつ、むしろ若い方は本当にこれ選んで、別に樹脂のステアリングだから別に爪こうやっても傷つかないよねとか、そういう意味も含めてね付き合いもカジュアルになると思うんですね。まあそういうところも含めてこれを選ぶというのも、これで選んでね車にお金使うんじゃなくて遊ぶのに、ガソリン代に、燃料代にお金を使うというのもありかもしれません。ということで考えると、ちなみに燃費はですね、これ17キロ、リッターあたり17キロとなってます。ハイブリッドが25キロだから、3割減ぐらいということになるんでしょうかね。まあ、実燃費どのぐらいの差なのかっていうのはちょっと測ってみたいところではありますけども、まあでもね
悪くはないですよね。実際にそのぐらい走ってくれれば十分悪くない数字だと思いますんで、まあ、ですのでね、車にはお金かけなくても、でもちゃんとしていいものが欲しいという人にとってはこれかなと、うん、まあ、レーザーステアリングとか別にそんなどうでもいいよという人は、物の、なんだろうな、土台の質がすごく高いこの車というのは一つありかもしれないなというふうに乗ってて思います。軽快だとね、なんかいろんなこう、なんかネガじゃないですけどね、エンジン寂しいなとかそういうのをね全部隠してしまいますね。本当にコンビニ行くのでも遠くに遊びに行くのでも、なんかどこにでも相棒として乗っていける感じ、まあ、まさに本当ねスニーカー感覚というか、そういうのをね今感じてますね、うん。まあ、多分こういう時代なんで高級な装備を持ったガソリンモデルは多分出ないんだと思うんですけど、まあ、ガソリンだとね、だからこれ一択になると思うんですけどね、これはこれでよくまとまってるというか、手抜きはしてないぞというのが、まあ、よく分かりました、うん。まあ、ベゼルね全体に本当に実力が底上げされて魅力もしっかりしてる。だからまあ正直どれを選んでも、ね、この一番安いのから一番高いのまでどれを選んでも間違いないぞというところですね。